パパも初めて見るよ。今日暑いからお水浴びしてる。ほら、お花から。めっちゃ深い。お花から空気吸って息してるわ。タイミング良かったね。タイミング良かったね。深い。気持ちいいね。今日は暑いから。ゾウさんいるよ。うん。暑いのはそうだね。寒い方がいいのかな。寒いのが大好きと思うよ。うん。そうだね。お花で息してるの。お花何してるの？いいよね。赤ちゃんも大きくなる。なる。どうする？もっと大きくなる。ママに。なるよ。時差がすごい。バカじゃねえのね。嫌だ足持つの。話するだけ。落ちちゃうよ、まちゃん。見える。もっと子供の気持ちに戻れ。じゃあも
もう見れたやん、大事な瞬間。今どうなるの？リアルだし。